焚き火の外に立つ影。火は確かにそこにあった。パチパチと乾いた音を立て、薪が崩れ、赤い火の粉が夜空に舞っている。焚き火の輪の中だけが世界のすべてのように感じられた。山奥のキャンプ場。昼間は家族連れも来る場所だが、夜になると